情報処理安全確保支援士の問題、一緒に解いていきたいと思います。オリジナル問題です。従業員が職場の許可を得ずに個人的に利用している AI サービスを業務に利用することを(1) と呼びます。(1) は組織外への持ち出しが禁止されている業務データや資料が入力されることで情報漏洩につながる恐れがありますとなってますね。はい。では(1) に当てはまる言葉何でしょうか。この動画は IT 転職のきっかけはきっかけエージェント、エンジニアへの第一歩はスタラボ、スタイルラボ、以上2社のご協力でお送りしています。きっかけエージェントさん、スタイルラボさん、ご協力ありがとうございます。協力企業の詳細は概要欄からご覧ください。答え見てみたいと思います。答えはこちらです。はい、シャドウ AI と答えを用意していました。これまではシャドウ IT っていう言葉よく聞きましたよね。今、実はシャドウ AI という言葉が出てきています。ということで、ここではシャドウ AI という言葉について勉強していきたいと思います。ちなみにこちらはですね、情報セキュリティ重大脅威2026の資料です。この資料の中でも、シャドウ AI という言葉とシャドウ IT という言葉、両方出てきてますよね。シャドウ IT は、従業員が会社の許可なく、例えば、私物の端末、スマホとか PC であったり、もしくはクラウドサービスとか、そういったものを会社の許可なく業務に使用することですね。これがシャドウ IT と言われます。で、その中で AI のサービスを指してシャドウ AI と呼ぶみたいですね。では、シャドウ AI のリスクについて整理していきます。繰り返しになりますけど、シャドウ AI っていうのは、従業員が職場の許可を得ずに個人的に利用している AI サービスのことを指します。シャドウ AI を利用するリスクとして代表的なものを3つ紹介します。1つ目は情報漏洩ですね。顧客データですとか、社外費の情報がプロンプトを通じて AI を入力してしまうと、意図せず情報が漏洩してしまうリスクがあります。そして2つ目が学習データへの利用です。入力した機密情報がその AI 自身の学習に使われてしまって、他の人の回答として出力されてしまう可能性が出てきてしまいます。そして3つ目が誤情報の活用ですね。AI がもっともらしい嘘をつくハルシネーションというものがありますが、ハルシネーションを信じてしまって業務を進めると大きなトラブルになってしまう可能性があります。これが代表的なシャドウ AI を利用する上での危険性ということになっています。ではどうすれば安全に社内で AI を活用できるのかというと、具体的な対策が重大脅威の資料の中に記載されているので、その内容を見ていきたいと思います。資料の中では対策いくつか紹介されてますが、ここでは経営者層が行う対策にフォーカスを当ててお話しします。まず経営者層では、シャドウ AI を回避するためにAI サービスの利用を検討していきましょうと書いてますね。はい。なので、未許可とか未認可の AI サービスの利用を禁止するために、この AI サービスは利用して良いですよみたいな、そういったものを検討していきましょうと書いてますね。それ以外にも AI ガバナンス及びサービス利用規定の整備をしたり、AI サービス契約時の約款の確認を行ったり、トラブルの発生に備えた専門家相談窓口を確保したり、決済や承認プロセスのガバナンスを強化したり、そのようなことが対策として挙げられますと紹介してますね。ここではいろいろな対策が挙げられていますが、今回深掘りしていこうと思うのは、ここです。AI ガバナンス及びサービス利用規定の整備の中にあるオプトアウト設定という言葉について少し掘り下げて一緒に勉強しようと思います。このオプトアウト設定という言葉が AI 利用においてよく出てくる言葉なので、ここでぜひ覚えていきましょう。オプトアウト設定というのは、自分が入力した情報を学習させないようにする機能のことですね。まず左側を見ていただくと、通常
多くの AI サービスでは私たちが入力したプロンプトからの情報とかファイルの情報っていうのは AI が自分自身をもっと賢くするための学習データとして利用されます。ロボットがもぐもぐ食べてますね。情報をどんどん食べてどんどん賢くなるぞと喜んでます。これがデフォルトの状態ですね。これはオプトインと言われる状態です。はい。このオプトインの状態だと、もしそのデータが社外費の資料だったり、個人のプライバシーの情報だったとしても学習されてしまって、巡り巡って他の誰かへの回答として回答してしまう可能性があるということですね。これだと困ってしまうので、オプトアウト設定をしていきましょうということになっています。オプトアウト設定は、設定画面でデータの学習というスイッチがあることがあるので、そこをオフにすると、オプトアウトにすることができます。そうするとロボットは、これは学習しないよと言って、データベースに学習するわけではなくて、イメージとしては、鍵のかかった安全な保管庫のような場所で、そのデータを一時的に保管してくれます。これでデータが AI の学習データとして使われることがなくなるということになってますね。では、オプトアウトについてまとめます。オプトアウトの設定の目的は機密情報を守ることです。で、方法はいろいろあると思うんですけども、よくある生成 AI サービスでは、設定画面でオフにしてあげると、オプトアウト設定に実質的にすることができます。オプトアウト設定にすることで AI の学習データとして使われなくなるということで、この目的を果たすことができるということですね。ということで、オプトアウト設定についてのお話でした。参考までに私は Gemini 使ってるんですけど、Gemini のオプトアウト設定をどんな風にやるのかっていうのを調べたので、そちらをご紹介したいと思います。Gemini の場合は、設定ボタンを押すとアクティビティという項目が出てくるので、アクティビティの項目を選ぶと、画面中央にアクティビティの保存設定というものが出てきます。ここがオンの場合は、会話履歴が保存されたりとか、後でチャットを再開したりとか、利用者好みのパーソナライズされたような状態になるということですね。そしてまた、入力したデータっていうのは AI モデルの改善に役立てられますということになってますね。オフにすると、事実上オプトアウト状態になります。で、オフにすると会話の内容が AI モデルの学習に使用されなくなるということですね。ただよく見ていただくと、セキュリティ維持のためチャットは72時間保存されますと書いているので、一時的には保存されるようですね。なのでここをオフにしたからといって全く AI に情報を渡さないというわけではなさそうなので、そのあたりは会社のいろんなセキュリティポリシーに合わせて、これをオフにすることで自分たちの企業のセキュリティポリシーを満たしているのかっていうのを判断する必要が出てくると思いますけれども、一旦こういった設定に現時点ではなってます。各生成 AI によっていろんな設定があると思いますけれども、参考までにここでは Gemini のオプトアウト設定についてお話しさせていただきました。本日の動画は以上です。お疲れ様でした。IT の勉強は難しく大変なこともあると思いますが、完璧を目指さなくて大丈夫です。以前より少しだけ成長した自分を楽しんでいきましょう。そして、マサルの勉強部ではオンラインコミュニティを運営しています。オンラインコミュニティでは、Discord で会話をしながら実施するメンバー限定の勉強会、年代、業種の異なるメンバーとの交流や情報交換、お得な割引情報やメンバー限定のオフ会など、YouTube だけでは得られない学びの機会をたくさん用意しています。オンラインコミュニティは YouTube のメンバーシップ、オンラインコミュニティに参加するプランを選択していただいて、Discord と連携すると参加できるようになります。もっと深く勉強したい、一緒に頑張る勉強仲間が欲しい、そういう方におすすめのサービスになっています。皆さんのご参加お待ちしています。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。